手に絵の具がついてるから、俺からはあなたに触れない。だから今夜はあなたから俺に触って。いつも俺ばかりあなたを欲しがっちゃうから、たまにはあなたの好きにされたいなって思ったんだ。キスしたいの？いいよ。あなたからキスされるのってなんだか新鮮。顔赤くなってるよ。だけどまだここで終わりじゃないでしょ。どうしたの？もう恥ずかしくて限界？ごめん、意地悪なわがままを言っちゃったね。もう意地悪、おしまい。俺にあなたを困らせることはできないみたいだ。それにもう待てなくなっちゃった。俺もう限界。俺の手でもっとあなたを満たしたい。少しだけ待っててくれる？手を洗ってきたから、これであなたにたくさん触ることができる。ん？俺の手、冷たい？水で洗ったからかな。それなら、あなたの体温で温めて。いい？ダメ？恥ずかしがってちゃわからないよ。いいよって。あなたは本当に俺を困らせるのが上手だね。腕上げて。あなたの肌は本当に綺麗だ。体にキスをしてもいい？聞かないでもいいよって。うん。あなたがそう言ってくれるって分かってはいるんだ。だけど、たまにどうしても聞きたくなる。こんなに綺麗なあなたを前にすると触ってもいいのかなって思うんだよ。ねえ、あなたが愛おしくて止められなくなりそうだから、もし怖くなったりしたら言ってね。もっとあなたを赤くしたい。顔背けないで。ちゃんと全部俺に見せて。今すごくいけない顔してる。そんなに可愛くてどうするの？どうしようかって本当にもう、あなたはどこまで可愛いの？もっと俺に
預けて、もっともっとあなたを気持ちよくしたいね。いいでしょう。